早く。はい、ざる。取りましょざる。うん、あ、はい。もう今日はね、う。まあまたね、金月単位。簡単に。ねえ。ね今日なんですか？え。野菜ばっかり。野菜だよ。さあ、コールスローとほうれん草とママさんと、あとはででん、何ですか？なんだ、これだ。ゴーヤち炒めてくる。ゃん。はい、ご視聴ありがとうございました。二つに分けてる。これいただきますか。はい。よいしょ。いただきます。